今めっちゃ睡魔、睡魔がひどかったけど、ここで寝たらもう負けだと思って配信を始めた。ここにカレーがカレーって眠くなるっていうね。キーマカレーはならんのかな。あんまお腹空いてないけど、お腹は空いて、でも卵食べたい。お話し会忘れてたよって、ひどい。忘れられないように私は朝引用ツイートもしたのに。ね、今日はお話し会来てくれた皆様ありがとうございました。キーマカレー、卵うま、ブロッコリーも食べとくか。ごめん、なんかさ、口内炎ってさ、めっちゃピークの時あるやん、痛さが。今日それ。噛んだ記憶がないやつ。キーマには卵って、確かにな、卵。でもね、これチンした方が美味しいかな、あったかい方が美味しいかな。塗り薬が持っとったつもりやったけど期限が切れとったんや。意外と早いというね。ここ、もうこっちピッてしたらもう見えそうなぐらいの、ここごめんねって。その分別日にまたお話し会来てください。都合のいいことに再販受付中ですので、お待ちしてます。コウタさん、スケスさん、恋してカープさん、ジョンファンさん、ともゆきさん、ピロシさん、ヤジウマさん、たまよおいでます元気さん、マーモルンさん、フクポンさん、バーバブさん、マグさん、ありがとうございます。いいな。
明日のねアイドルアラモードが出演見合わせとなってしまいまして、昨日レッスンしたのに昨日レッスンしたのに、そうお話し会ね終わった後に知ったんやけん、お話し会でまた明日って言ってくれた人に対するまたねには嘘はありません。そう、そう、新幹線はね一応やっとるっぽいけど、各駅停車で、名古屋って地味に遠いけんさ、広島からやったら普通に行っても2時間半かかるけん、多分各駅停車とかで行ったら東京行くのと変わらんぐらいかかるんじゃないかな。プラスどこで泊まるかもわからんしね、これで出るつもりで行って、前みたいに途中で行けませんってなった方がねあれだったので、まあ早めの判断ということで残念ではありますが、温めた方が美味しいかな。帰れんくなる可能性もあるしね、そしたらそれはそれで次の日に支障が、みんなも出ちゃうし、そう広島のね天気はいいんやけど、明日今日も明日も
けまつるさん、中田さん、みーさん、奥ゆきさん、めちきのこさん、きょんしーさん、まぐさん、ありがとうございます。ちょっと温めようかな、温めようかな。温めるか。しばしお待ちを。このカレーはね、辛い系じゃない。なんかちょっとトマト味がある系ですね。いただきました。今日で8月が終わりですよ、皆さん。やばいですね。あら、いて、やじうまさん、ありが花火タワー四尺玉、ありがとう。ちょっと後でで、すいません、お待ちください。え、これ何コロッケか。普通のコロッケ。キャベツ、キャベツ、コロッケの中に、なんだこれ、キャベツ。カレーです。キーマカレー。なんか今日土曜日って感じがせん。なんかわからんけど、もう日曜日の気分か、まだ金曜日。土曜日感ない。まあ、いつかピリリとかで役立つかもしれないので言っておくと、私は普通のコロッケよりカニクリームコロッケが好きだし、メンチカツも好き。ここにね、口内炎がおるん、もう
うん、なんかさ、せめてこことかの方がいい。ここなんよ。噛んだ記憶ないし、マレーシア行った日からずっとビタミン B も C も D も取ってるし、多分 E も取ってるし、歯医者に行ってからの気がする。なんか歯医者行ったら口の中めっちゃ痛くならん？なんかさ、口の中、あと唇がめっちゃ乾燥する。クリーニングとかしたら、カエルさんとさん、たまよーと花火、ゆうちゃん花火ありがとうございます。刺激を、あ、歯医者で歯に刺激与えられる、歯じゃないわ、口内に刺激与えられたかもしれない。いやー、私は JKT48 のファンですって。でもなんて言ったらいいか、なんて返事したらいいか、いいかわからん。おお、 JKT48、 おお、ナイスナイス、ベリーナイス。これで伝わったかな。自分のコメント読まれたってわかるか。英語を流暢に話せる人はすごいよね、いいよね。なんか誰も誰でもできることじゃないけん、ペラペラっと話せたらいいよねとは思うけど、自分が今から一から勉強しようかと思うかって言われるとちょっと思わないか。マレーシアはマレー語と英語とあとチャイニー、なんかまざいろいろいっぱいだった。通訳さんが言ってた、バラバラですって、なんか混ざり合ってるって。JKT48 ご存知ですか？でもご存知とかって言うって時点でさ、翻訳のあれを使って送ってくれるんかな、コメントぽいよね。逆にさ、こっちが日本語から英語とかに変えたりする時もちょっとそういう感じなんかな。
まあ若干違うけど伝わらんことはないみたいな。 Yes Yes JKT48。 そうそう、でも多分一番サラが今知っていますかとか、え JKT48 知っていますかとかっていうコメントが来た時はもう何も言わなくともこれを出すのが早そう。Me って言ったらもう知っとるも何も会ったことあるんかいってなるね。広島ってさ、宮島以外に食べ歩きとかの何か場所東京でいう浅草鎌倉とかなんだっけ江ノ島とかそういう感じのスポット。宮島以外はないんかな。食べ歩きに入るかわからんけど、まあ尾道もさ、なんかさ広島って言ったらもう宮島か尾道かみたいな。感じじゃない？多くの島、あのウサギがおるね島とか、なんかそんな感じ。まあでも言うて東京とか以外はね、どこの県もまあそんなもんよね。だって福岡もいろいろあるように感じても、でも言うて福岡でもそんなないし、そんなもんか。呉もね1年前に行ったけど、
そうね、福岡の食べ歩きといえばまあ太宰府天満宮のとこかな。新しい場所を見つけ出したい広島の。でももうあったら知られとるよね単純な問題。でもあるんだとしたらもう知られとるはずやけんさ。鞆の浦ね、ポニョの場所。あ、TikTok。染みてしまった。神谷さん、スケさん、バババさん、ありがとうございます。島、あ、江田島、なんか江田島のところにね、おしゃんな海辺のカフェとかあったりするんよね。なんか STU のメンバーもアイドルメイクレシピを載せ始めたね。リポストしとこ、自分の改めて。うん、そうね、広島はね、車がある方が行けるところは増えるよね。でも街がこうギュッてなっとるのは広島とか福岡とかの良さな気がする。なんか東京やったらあっちこっち行かんといけんけどさ、それがない。それがないのは人の多さもいい。この広島駅の新ビル、新しいビルに「シェイクシャック」ハンバーガーの
初上陸するとか。結構いろいろね、なんだっけ、あの市民球場跡地もさ、市民とかできてからもさ、エックスシングスができたりさ、結構中国四国地方初上陸みたいな広島にできとるよね。結構なんか発表されとったやつは見た、いろいろ新しい店舗、ピエール・マルコリーニとかシェイクシャックとか、何買ったかな覚えてない覚えてないけど、いろいろ入るとの情報は見た。新ビルはカフェに力入れるらしい。本当に？期待していいのか。行きたいカフェがどれだけできるかな。確かにミニストップ確かにね、ミニストップはちょっと広島来ないですね。全館でくつろげるカフェを目指してる。くつろげるカフェか。じゃあサラが求めてる感じのカフェはできんかな。そうなんか。オプラがあるしデイリーも悪くない。広島に来てほしいお店、あるかな。そう言われたら難しい。なんか何がないのかあんま分からん。逆に何やろ、ないものって何があるんやろ。逆に デニーズさら行ったことないかも。
人生で。サイゼリアも本当片手で数えれるぐらい。ごちそうさまでした。カレーを食べたよ。みんなが余裕で行ったことあるやつで、サラが行ったことないお店を探してみたい。なんかいろんなお店言って。いろんなお店を。和寿司行ったことないかも。ないかもしれん。あったとしても記憶にないだけかもしれんけど、どうするぐらいない。ロイホはあるってか全然あるし、メールでも送ったことあるし。オニオングラタンが好き。餃子の王将はそんなにはないけど、あるのはある。山岡屋ない。ジョリーパスタもあるかな。ない気がする。ある気がする。立ち飲み屋まあそれお店とかじゃないけど、行ったことない吉牛。あ、でも全然ね、行ったことなくて。で、なんか中学生かな、中学生かなんかの時に帰り道に吉野家があって、でその吉野家の裏みたいなとこをと帰る時にめっちゃいい匂いがして、で多分それまでは牛丼屋さんとかも行ったことなかったけど、そう行ってみたいって言って行ったけど、その時は口に合わんかったなんかその時は自分の口に合わんくて。そうで、高校生で多分初めてすき家かなんかを食べて、あ、私はすき家派なんだって思ったけど、今はどうやろう、あんま食べたことないけん、最近というかもう食べてないけん分からんけど。バーガーキング食べたことない、行ったことない。行った。よいしょ。丸亀製麺はあります、あります。ドーナツ食べました。あ、花丸うどんないかもしれん、もしかしたらないかも。確かにないかも。大戸屋は一回だけある、最近なんならてかメールで送ったよね、一回だけ。ドムドムハンバーガー行ったことない、聞いたことはあるけど。
バーガーキング、バーガーキング広島にあるよ、ね、ってことない。ピエトロはあるって、割と結構行きよった、結構うん行きよった。ピエトロはね結構行ってましたね。ウェンディーズない。ハンバーガー系は、ハンバーガーで言うとモスが基本食べるかか、まあたまにマック、あんま食べん。でもシェイクシャックは嬉しい。やけん広島にできるの嬉しい。そんなわざわざ買いに行って食べるかって言われたらあんま分からんけど、てんやってことない。スープストック別に行ったことあるけどさ、そんなみんながそもそもめっちゃ行く場所ではないじゃん。いきなりステーキ全然あるよ。てかいきなりステーキはでも広島に住んでからかも、行き始めたのは、行く機会が増えた。うん、鳥貴族なんかよく聞くけど行ったことない。美味しいん？焼肉ライクないないない、それあれじゃないん、一人で行くやつじゃないん。広島には1店舗しか、あ、そうなんや。
ココス、え、ココスさ全然サラ行ったことないよね、多分あんまり記憶にないよね。あるかもしれんけど覚えてないだけの可能性は全然あるけど、あんまりね記憶にない。椿屋コーヒーってないんじゃない？広島聞いたことないかも。あんま分かるけど、ココスはココスは分かるけど行ったことあんまない、多分人生的にも。あるでしょって、なんで勝手に私より知ってる風なんだよ。矢島さんありがとう。ありがとう。あれ？揺れてる。ありがとう。お話し会も本日ありがとうございました。焼肉ライクで行ったことない。青鬼くん、すけさん、花火、読売巨人軍さん、みきやくん、ありがとうございます。そうだよ、インスタの更新をね悩んでいるんですよ。どの順番に載せようかなーって。でもあと8個ぐらいストックある8個ぐらいはあります。まあ何も考えんかったらっていうか、深く考えずになんか変なこだわりとかでもなく載せるんだったら全然
もっと、もう何個も10個ぐらい、10個以上ストックはあるんですけど、っていうね。あれよ、マレーシアはもう言うてまあ4個ぐらいかなみたいな。順番は見せたい順番じゃなくて、もう統一感、統一感でしかない。その時の流れ、流れ大事。今から何あげるか投票で決めるって。決めさせねえよ。決めさせるわけないだろ。それを載せたらもうサラが今後投稿するもの全部ネタバレやん。投稿した時にはさ、何のあれもなく、ただ普通に見たことあるなーって写真が載るだけじゃん。私の中のこだわりはですね、なんかインスタに載せる写真は、そのインスタに載せる瞬間を一番、うん、インスタに載せた瞬間で、お、投稿してるってなってほしいんよ。例えばインスタに載せる予定の写真と、もう似たような、同じような写真を、同じ日の同じような写真を、例えば先にメールとかで送ったりツイートしたりとかした後にインスタに投稿したら、なんか新鮮見ないやん。なんか見たことあるなみたいな感じ、なんかわかる？新しい投稿がされましたって感じよりも、なんか見たことあるもの投稿してあるなみたいな感じになるのが嫌で、そう、それが一番嫌で、メールを、メールじゃない、メールとか、そう、ツイートとかよりもじゃなくて、そう、あ、そう、既視感、一番最初にインスタで初出ししとる。インスタに載せるものはインスタで初出しっていうやつ。そう、それを特に、まあメールとかもそうやけど、あんまりしないように。しているつもり。いいと思うよって。そりゃどうも。
えばさ、インスタに載せるような全身写真みたいなのはツイッターじゃないしさ。今日はこれかな。60代独身さん、たまやまさひろさん、ありがとうございます。するやつは、そう、マレーシア編を一旦終わらないとそれ以外の投稿が始まらないので、私は。一旦マレーシア編海外旅行いいなって思った。なんかを思った。めっちゃ人生って生きてたら何、年を重ねるにつれて初めてのワクワクって減っていくじゃないですか大人な発言。子供の頃はまだ経験したことないことばっかやけんさ、もう何にでもワクワクみたいな感じやったけどさ、それが減っていくじゃないですか。だから海外はいいよね。行きたい国ずっと言っとるけど、サントリーニ島に行きたい。ギリシャ、まああとはやっぱフランス、パリ、ヨーロッパあたり。かなあ。そう、あの真っ白い、白と青のあそこに行きたい。
も多分サラはアジアン系とかハワイとかよりも多分フランスとかさ、そっち系の方、ヨーロッパもそっち系の方が多分好きな気がする。食事はイタリアかなって。いやいや食事は和よ、日本よ食事はもう圧倒的日本ですよ。カタンしか日本ですよ。圧倒的にね。海外のご飯は3日4日ぐらいが限界かもしれん。もしかしたら パンもパスタも美味しいけど結局はお米なんです。結局のところまああと大事なのはお茶だねお茶。あと湯船も大事。もうやけん結構なんか日本人体質だよね多分。私は日本人体質なんだと思います。ちょっと今日のインスタに載せるやつ韓国のご飯は合わなかったけど香港のご飯は最高でした。へえ。さあもう韓国料理ならね全然辛いもの好きやしいけちゃうんだけど、いけちゃうんだけども、韓国はまた行きたいですね。まあ一番ってぐらい行きやすい、日本から行きやすい。福岡からやったらねもっと行きやすい。
せっかくチャーミングトリップですから、トリップできることを期待して。あわよくば仕事で行こうとって、当たり前だろ。せっかくのチャーミングトリップなんやか。だってさ、四国観光大使、四国はさ、四国に行ったりさ、四国で講演したりさ、四国のお仕事もらったりさしてるじゃん。曲ももらったりさ。でも考えてみて、チャーミングトリップ全然トリップさせてもらってないからトリップさせてもらってないからね。マイカーだってさ、ラジオやったりさしてるじゃん。セトチャリがあったりさって考えたら、トリップもさせてくれ。もうね、コロナ禍を言い訳にはできないから。リーダーとして交渉しないとってしてるわ。私が交渉していけてたら、もう今もう何十との国に行っとる。海外とか言ってないけんね、まずは日本から、日本からでも行かせてちょうだい。ちょっと服をタグ付けするから、2枚目にしようかな。あ、思い出した。何考えてるんだと思ったでしょ。インスタに投稿するねやつを見てて、この靴どこで買ったっけなっていうのを思い出してました。モノトーンってさ、白と黒だとモノトーンだよ。ハートモノトーン、カーミングトーンで、
ーリーコーデを組みました。トップス、いつもねこうやってインスタを投稿してます。私のインスタ投稿までの道、細かいとこまで見といてください。なんかさ、もうがっつり海外で、海外の位置情報もつけてタグ付けもして、マレーシアでここ行ったよっていうのも書いて、書いてもこれ日本かと思ったわらみたいなコメントがね、日本だと思ってたわらとかさ、あとからショールームで言われたりとかさ、書いてること聞かれたりとかさ、ちゃんと見てよ。思っちゃうので、でもそのちゃんと見てよと思っちゃうのもこだわってやってるからこそなんですよ多分こっちかこっちもこだわ、別にこだわってやってなかったら多分そんなちゃんと見てくれてなくても何も思わないと思うんだけどさ、こっちもさこだわってやってるからこそさ、適当な人は NO NO、 あなたの言葉で聞きたいのよ。何言ってんの、何言ってんの。背景、あ、そういうこと、背景を見てないってこと、失礼な、背景も見ろ、顔だけじゃなくて背景も見ろ。皆さんの9月の目標は何ですか？9月の目標はありますか？
クルーズ船、あ、船、うん、船ね。現場重視、いいじゃん。早寝早起きしたいですって一番できるんじゃない、一番できちゃうんじゃない、一番自分の力でこう できちゃうんじゃない。無駄遣いしない、まあ、どこまでを無駄だと感じるかですよね。考えたけど浮かばなかったって。じゃあ適当に生きることって目標にしたらいいじゃん。で今からハッシュタグも考えないとね。私はインスタ、まあと言っても確かにね、なんだろうね、うん、サラも9月、まあ、早寝早起きは確かにそうだね。最近サラも思っとる、なんかちゃんと仕事を早めに進めるって、お、素晴らしき目標ですね。起きて何かしようって感じはある。適当に生きるとかはそんなの目標と呼べないって、誰が言ってんの。でもさ、確かに無駄遣いはしない、無駄遣いをしないは確かにそうだねって感じ。そうだね、それは私もあります。ダラダラしないとかね、家でダラダラしない、休みの日に家でダラダラしないとかもちょっとあったりします。あんまりしてないですよ、だから。ダラダラすることによってやっぱこうストレス緩和できる人と、多分ダラダラしてたらなんか本当にどんどんダラダラ傾向になってしまう人とってきっといると思うから思うんですよ。私はダラダラがダメ派なので、割とピシッといきたい。
充実したおたかつをすることって大事。お話し会で今日話し足りなかったので申し込みしたよって。ありがとう。なんて言ってるか分からん。そう思ってもらえて何よりです。自分のインスタを考えないと。下向いてるなって思うでしょ。こう見えて仕事してるんで。こう見えて仕事してるんで。お許しあれ。まあ、コメントが来てればもちろんね、そっち読みますけど、コメントが来てないときはちょっとあの仕事します。ながら喋りながら何かできるので大丈夫です。お仕事じゃないわ。全然お仕事じゃない。推しのことじゃない。仕事です。仕事です。あ、やばい。仕事です。プライベートの LINE 見てると思ってたって。はっ。そんな暇じゃないっつーの。お仕事なんてなかなか機会ないですよ。先日久しぶりにマレーシアでできたのでマレーシアでできたので、まあとても幸せでした。そんなねできないですよ。できることは いいことですよ。本当に仕事しながらショールーム見てます。帰りたい。切実な切実な願いですね。それは帰りたいだなんて切実の願いじゃん。みんな画面遠そうに見えるかもしれないけど、全然見えてるから、全然見えているから。もうインスタもなんてハッシュタグつけたらいいかわからん。
っとしている。インスタ変なコメントないですねって。そうですね、よっぽどショールームの方がありますね。モノトーン。今ハッシュタグ自分でさ、吉田さらってつけようとしたらさ、自分で吉田様ってつけた。そのままにしとけばよかった。こんなもんかな。アジパーツさん、Thank you。 ああ、できました、できました。ミシタラさん、ありがとうございます。まあいつも一等校に対してこういう感じでね、時間こういうぐらい、まあ、これぐらいのか時間はかかってるかもしれないですね。大体このぐらいはかかっているかなといった感じです。こんなに時間かけてるな、コメント考えてするようにします。そう、適当に可愛いねとか言わないでください。可
可愛いでもいいけど適当に可愛いねって言わないでください。心を込めて可愛いねって言ってください。じゃあインスタ投稿しようかな。もう投稿するか悩むな。マグさんありがとうございます。そう、こうやって一個一個かかるから、大体はその日にっていうよりかはある程度これとこれを載せるときはこの文章でこのハッシュタグを載せるっていうのをもう結構時間があるときとか休みの日とかに下書きするんですよ、 SNS ってものは。そのみんながみんなそうやってるとは思わないけど、私はそうやってやっているんですよ。そう、チャートリーの方もそうですよ。こっちに関しては自分が映ってないやつもだからね。スマイルさん、ありがとうございます。今日ね、もらったおやつ、おやつ差し入れのやつ、これ有名なラスク、キティちゃんバージョン。
明太子練りはさやかりんとか池田とかにも布教しといた。明太子を食べた気分になれるよって。最近はなんか梅系のお菓子とかいっぱい買ってる。見つけるたびに買っているよ。何時に投稿しよっかな今日。インスタ明太子の気になるんですよね。いいでしょ、明太子練り。練り梅。練り大好きみたい。練り梅とか。練り梅ぐらいしか思い浮かばんけど。ちょっと水分を。名古屋は残念ですが仕方ないですって。そうなんですよ、明日で、ね、またの機会にその分クルージングでもお待ちしてますとか言って。これみんなこれ知ってる？肝油ドロップって知ってますか？私これね、ちっちゃい頃食べた時もなんかこのグミみたいなやつで普通に味が美味しくて、決まった量以上にこっそり食べたりしよって。今はちゃんとやっぱ大人なので1日1回3粒を守ってます。普通に美味しい。普通に美味しいです。ビタミン A と D 取れるでしょ。ビタミン C も取ってるし、チョコラ BB、ビタミン B も取ってるから。なのに口内炎ができた。おかしいよね。じゃあインスタ8時半に載せよっかな。あとあれだね、福フェスの物販特典会タイムテーブルエリアマップってなんか出てますね。 STU は普通にグッズがずっと売られている。と私は四国メンバーじゃないので特典会はないのかな。
ケット好評一般発売中。30じゃあ、え、うんうんうん、あと1週間ってこと？ちょうど1週間後だ、福フェス。1週間ちょっとツイートさせていただきますね。せっかくね、福田さんに福フェスにご招待いただいてるのご招待見る側ではなく出る側でご招待いただいてますので、行くよって方などはね、まあ、ぜひここのリプランにね、行くよって楽しみだねってお願いします。広島から遠くて距離一緒や距離は一緒や、さあもう広島からやから距離は一緒や。香川ですからね、六本木じゃないですかね、皆さん間違えないようにしないと。香川ですから。6時半。よろしくマンモス。何よろしくマンモスって。何のつながりもなくない？よろしくまちゃんとかならわかるけど。よろしくマンモス。どこから流れが来たの？マジレス。Thank you.
スターズ東京当選しましたって。もうそんな当落とかが出ているんですね。それも9月25日。9月はいろんなねイベントが。ござりますから。してます。並ぶさん花火ありがとうございます。多分皆さんもうねそんな今日はギフト投げなくて大丈夫ですよ。その分お話し会やクルージングなどで、キャー、あ、やばい、半になった。ではインスタグラムを投稿したいと思います。行きます。いってらっしゃい。いってらっしゃい。明日の交通費浮いた。それはありがとうございます。その分私がいただいちゃいました。あっとるよね。タグ付けちゃんとできてるよね。 OK、 インスタグラムを投稿しました。そろそろリールはバイバイ。オッケー。今日は全身写真私服を投稿しましたね。え、名古屋そうなの。フェス出れんのも普通にあれやけどさ、そうなよね。名古屋っていうのもね久々に行けるけん楽しみやったのに残念。残念ですわ。クルージング楽しいから楽しみですね。なんかさクルージングのイベントさファン人気高くない？みんなの人気。サラはまだやったことないけど分からんけど、クルージング船の感じも好きよ。サラDJ 君誰がやるのかなって。私ではないでしょ。
921てか、その DJ って毎回誰かがやるん？そうだね。じゃあ私たちの班だったら、まひなさんかな。まひなさんかな。まひなさんじゃないかしら。あれさ、クルージング、あ、あった。あ、ソラハさんでもありえるね。か、葵さんじゃない？いや、わからん、もう葵さんできそう。葵さんならクールにやりそう。さあ、もう全然、まあ当たり前やけど、やったことがないので楽しみです。楽しみ。今回多い方なんかな。わ、すっぱ。1,2,3,4,5,6,7人。本当だ、募集人数110人。まあ、冷静に考えて1人のメンバーにつき13、4人のファンしか当たらんってことやもんね。別にそう限られてるわけではないとは思うけど、単純計算でいくと、ね、応募の時に名前を入れれるので、吉田さらで、吉田さらさんでお待ちしてます。パパパン、ゆうちゃん、ありがとうございます。ね、何のためにメンバーの数、メンバー入れるのか、メンバー選択するのかは知らないけど、まあ当たらなかったらね、その時はその時でその分お話し会にでも来てください。いつまでだっけ。乗るときにアクスタとかもらえるん。
9月9日、あ違うスペサポーの人が9月2までで、ファンクラブ会員が9月9まで。だそうです。なので、あさってだね、2日は。酸っぱいけど食べたくなる。ね、なんかさ、そのせっかく3連休でさ、9月のその21の後22にも何かあればいいのにね。いや知らないですよ、これはあるあるとかそういうのじゃなくてそうとかじゃなくて、22もねあれば。今んとこなさそうですけど、働いてもらえるのって、働きますよ別に。全然しかもそういう時にやった方がさ、何かみんなも来やすいんだしさ、公演とかもそうだけどさ、まあそんな簡単にはいかないんだろうけどね。できることはやりたいですよね。アージパートさん、ありがとうございます。東京で僕と公演がある、あだったら
ないかもしれないね。広島では分からんけど。明日急に暇になっちゃった。名古屋の予定が急に暇になっちゃった。でもさ、なんだっけ、のど自慢のメンバーもよね、やけん急な休み。ゆうちゃん花火ありがとうございます。休養しましょう。でも最近、あ、まあでも昨日とかあれやけど、まあほどほどに休憩も取れてますよ。なので配信をこういうのほほんとやれてます。今日ね、お話し会で各部1時間ごとに来てくれた人の人数を数えたんですよ。そしたら3時間目ってあって、3時間目がやっぱ圧倒的に多くて、でその次に1時間目で、でやっぱ間の2時間目が一番少ないという、まあ体感的に分かってはいたことなんですけど、そう、2時間目と3時間目の差なんてほぼ3分の1ぐらい、3時間目に来てくれる人数の3分の1ぐらい。2時間目はね、間の時間ってね、そうなんよ、いつも。
ぱりみんな最後は来てくれる。まあリアルお話し会もだいたいそうじゃん。まあでもリアルは1時間目があれやけん、まあちょっと1時間目が少なかったりするけど、最後の時間が一番来てくれるのはまああるんですけど、やっぱ間の時間っていうのがねやっぱ一番減るんですよ。それでもこれを言ったらさ、これを言ったことによってさ、じゃあ2時間目にしようってなってさ、1時間目とか3時間目に来ず、じゃあ2時間目にしようってされたら、次は1時間目がめっちゃ減りましたってなったら、なんかそれはそれでなんか違うじゃんってなるけど、その感じだから私は特に余計に3時間とも1日間を3回見た人のことはめっちゃ覚えとる。みんな考えることは同じということかもしれません。まあそれでもね、それでもどの時間であろうと来てくれている人は本当にありがとうって感じではあるんですけど、そうね、今はまあオンラインはこの時間が特におすすめとかではなく、みんなの好きなところに来てくださいって感じではあるんですけど、リアルはそうですね、12月8の4時間目待ってます。あと何ヶ月か、4ヶ月はないか、まあ3ヶ月ぐらいあるんですけど、ぜひともね来てもらえればなと思います。そうだよ、大阪だ、そっか、大阪でサンタか、なんかそんな感じせんけど、大阪でサンタさんなんで、強制サンタクロースになりますので待ってまーす。申し込んでおきました。ありがとう、お願いいたします。ね、去年のねクリスマスは福岡やったもんね。
ピのお話し会面白いですよって、ここで言ってもあんま意味ないよそれは自分の SNS で言ってください。ここで言ってもあんまり意味ないかも、特にこんな今でも見とる人たちに言ってもあんま意味ないかもしれない。どうせ言ってくれるんだったら X とかで言ってくれ。分からん、静かにコメントせずに配信見ている人もいるかもしれない。痛い、サラピ様とのお話し会のレポがヒットするのに助かってますって。じゃあね、そうですね、昇格したい人は私をインプレッション数に使うのも作戦かもしれないですね。てかさ、七並べまだあれなんだね。まだ申し訳ありませんが現在メンテナンス中ですって出た。どうしたんだろうね強制七並べ離れ9時
時か。18時40分確かに。あ、SKE さんのやつもそうなんや。まあじゃああと5分10分で終わろうかな。じゃあは全身写真、あ、送ってないっけ。あ、送ってないか。そう、ツイートしようかなと思ったけどメールに送ろうと思ってやめたのに送ってないですね。送ります。まあ明日がね、早起きだったらあれだけど。でもさ、なんか七並べのさ、なんかメンテナンス中みたいなさツイートに対してさ、なんかお詫びのハートくださいねみたいなツイリプがしてあってさ、受けた。首のハートくださいねって受けると思って、ふん。でもさ、いつもさ、ちょっとなんかちょっと遅くなったりしただけでさくれるくない？てか普通にメンテナンスするだけでもくれるくない？って考えたらさ、くれるんじゃない？くれるんじゃないとか言って、だっていつもメンテナンスしただけでくれとるけんさ、こんなにこんなになったら、そう、受ける。コインもくれるんじゃない？知らんけど。
じゃあこの辺がもう今がこんなに痛いってことは治るかな薬。そう昨日薬買おうと思ったらドラッグストアすら昨日はやってなかったけんさ買えなかったんですよ。痛い。今日がピークに痛いかも。昨日とかも配信中喋りにくかったけど、そんな口内ができて痛いとか言うほどではなかったけど、もう今日言うほどなぐらい。そうだ、 だから私はビタミン A も B も C も D もとっとんのにできたよ。配信めっちゃ痛いってなったかと思ったら治る。でもこの治りかけの時に噛んでしまったらもう終わり。もう治りかけがまた悪化みたいな。相当栄養不足だねって。全然全然かよ。ゆうちゃん花火60代独身さんありがとうございます。痛がってるサラピ様は楽しんどくわって。じゃあそろそろランキング読もっかな。そろそろランキング読もっかな。ではでは、そろそろランキング、こんな時間なことにびっくりしたのでランキングを読もうと思います。本当にさ、そんなやっとる、やっとるか。18時40、19時40、20時40、やってるね。ではランキング読みますね。48位たくあんさん、20できるだけね口を動かさずに喋る。24位恋してカープさん、13位中田さん、12位、ピロシさん、11位おいでます元気さん、10位60代独身さん、9位青鬼くん、8位マグさん、7位バーバブさん、6位めちゃきのこさん、5位ミーさん、4位赤色サンタさん、3位スケさん、2位ゆうちゃん、1位やじうまさん、ありがとうでした。笑えないよ、写真も撮れないということで、8月は花だれ公演から始まりの1ヶ月、ありがとうございました。名古屋から始まる予定の9月ですが、でしたがなくなっちゃったんでね、まあそれは残念だとして、まあ今のうちに皆様お仕事して
いや私のオタ活がないからって別の現場に行こうとせず、おとなしく休暇を取って私に会える時に会いに来てください。お話し会は受付中ですのでお待ちしてます。メールも送ります。それでは終わりたいと思います。長時間ありがとうございました。それではバイバーイ。8月の夜さよなら。あ、インスタも見てね。痛い。